やハロー、どうもこんにちは。はい、現在1月4日火曜午後4時25分です。どうもマジラジオ芸人ハマーです。はい、ただいま赤目が切る20話見ましてね、ちょっともうラバックが。はい、ではこのまま21話いきたいと思いますが、自己紹介、僕はマジラジオ芸人ハマーと言います。勝負に乗ってジャグリングしてハーモニカに、そしてタンバリンを叩く世界唯一の技の持ち主。はい、この本の著者であり現在40歳芸歴16年目のマジシャン大道芸人パフォーマーやってます。やればできる諦めない、これを伝えたくて、25歳で会社員を辞めて、パフォーマーになり主に子供たちの前でショーをしてますが、現在コロナの影響でほぼ無職状態、今月も月1本しかありません。めちゃくちゃ自粛してます。今は貯金切り崩してね生活してますが、まあ、むっちゃ自粛中にアニメにハマって約1年9ヶ月で530作ほど見てきました。気づけばアニメリアク職人と名乗り、今はアニメリアクター真剣にやってるんで、ぜひ応援してやってください。で、僕の自己紹介、ホームページ、SNS、各種 PV、プロフィールなど全て説明文にまとめてるんで、ぜひ読んでください。で、過去のアニメリアクションに関しては再生リストに作品ごとにまとめてます。ただほとんど動画残ってません。理由は最後に説明します。で、パフォーマンス、ジャグリング、雑談というねリストには、僕のパフォーマンスのダイジェストや、ジャグリングの練習動画、またアニメのランキングやおすすめ動画などもありますんで、そちらもチェックしてみてください。そして今年9月頃でかい、発表があると思うんでお楽しみに。それではいきます。ディアニメストアです。3、2、1、スタート。あ、まあだから S ですが、私が預かる言ってたもんな。絶望を切るか今回は。そうやな、ここで知ったわな。
何？あいゆえにサウザーやん。まあ、ちょっとその気持ちは分からへんけどな。髪抜けとるやん。余命があんの？僕の時代あれか、命を。あとはお前の命の強、え、何、強さにかけるとか言ってたな。お、なぜんだか。おお、マイン。お、エアマンタやね。おう、ラバック、そんなこと。
悟空ラジッツ状態。無敵なんかこのおっさん、強すぎるやろ。おお、2回目か。これちょっとあれやな、なじんだもん。今パンプキン響いてなかったか。ああ、もう嫌な予感しかせえへん。おお、びっくりした。
地球を凍結。マジか。わーってことはなぜんだかこれで死ぬ。S です。なんぼほど強い。
いやもうフラグがどんどん回収されていくな。妹を切る。いや今度はマインね。ラバックに続いてマインが連続で死ぬとはね。20、21話で、まあちょっとねフラグ立てまくってたから予想してただけにちょっとねまだ体勢はついてたけど、力尽きて死ぬパターンやったかマインは。まあ武道大将軍と相打ちやったわけか。もう言葉が出てこんわ。ここまで絶望を切るってタイトルやけどがっつり絶望やないかい。でこれナジェンダもどうなんやろね。3回使うてしもたけどスサノオにねパワー与えんのに、このあとナジェンダも死すかな。22話でどうなんやろう。まあちょっともう言葉が出んですわ。はい、すいません、それしか言えない。はい、赤目が切る21話でした、よかったらチャンネル登録、高評価お願いします。はい、ここからちょっとね、最後、まあ、興味ない方はここで切ってくださいね。はい、今も大道芸業界マジで死んでてね、去年おととしか、もう3月ね、僕が決まってた仕事がことごとくなくなってしまってキャンセルでね。で貯金をなるべく長く持たそうよと、金使わんとこうと思って家に引きこもるようになりましたけども、そこでアニメにねハマってバイオテバーガーデン見始めて、10話のリアクション動画を投稿したのきに今アニメリアクターやって1年10ヶ月目なんですが、1年7ヶ月目の時に1年5ヶ月分の動画を失ってます。詳しいことは10月5日6日の僕のアーカイブでね、もう大供養会やってるんでよかったら見てください。でまあ、ウマ娘がね大量再生されてたのね、もうこれがなくなったことで今再生数もチャンネル登録も全く伸びず、もうほんまにやめたいししんどい、ほんま苦しい、これが本音ですけどもね。まあそれでもねほんまに匍匐前進しながら地面這いつくばってるような感覚で今はやってます。で、まあここはワンルームで母と同居というねことで、まあリアクター的にはでっかいハンデがあります。制限かかりまくってるんでね。ただ家主僕なんでね、家賃光熱費は僕がちゃんと払ってるんで、そこだけ勘違いないようにお願いします。まあほんまやめたい。ただまあそれでもね、まあ、この根性鉢巻きを巻いてなんとか今ね気持ちをもう保って、ハンデやろうがダメージやろうがぶっ飛ばそうと思ってなんとか活動を続けてるんで、ぜひ応援してってください。
でね、僕をアニメリアクターとして知った4人の方がね、これまでマジでショーを見に来てくださいましたので、まあ、今後ともねこの活動を続けてガンガン動画投稿していきますんで、まあ、再生数はほんまにミジンコレベルですけども、まあ、投稿本数だけはマジで誰にも負けへんというね、気合い根性入ってます。やればできる、諦めない、これをね感じ取っていただけるなと思ってます。まあその上でね、また僕のショーを見に来てくださる方がほんまに一人でも出てきてくれたらいいなというのを願って活動してますんで、応援よろしくお願いいたします。はい、再生リストに動画がないというのはそういう理由です。はい、以上マジ大道芸人浜でした。どうもありがとうございました。では。